皆さん、こんにちは。小桜兄弟のキラン兄さんとマシューくんです。お気に入りのテレビの上で止まってました。キランくんは首の根っこをかじって痛いのもあって、背中にくちばしを入れて寝てるみたいです。キラン兄さんが大好きなマシューくんは心配そうに離れて見守ってたので、スマホで撮りました。僕ちんはキラン兄さんが心配なので近寄らずに離れて見守ってます。意外と優しいマシューくんですね。意外とって失礼な言い方だよね。まったく。キランくんの首の出血事件から2週間が経ちました。そしてこれは今のキランくんです。朝の包丁時間です。惰性の元気アピールをするキランくんですね。完璧ではないけど血の首輪はなくなってます。母さん、僕は元気です。早く出たいです。出し上がれ。元気なキランくんでした。終わりです。ご視聴に感謝です。